国策してたみたいに、そんなふうにポケット落としてくれれば。そのままになったんですね。できるんですね。ここ来て、ここ来て、ここじゃん、あ、来て。あ、そうだ。真ん中に。結構早いですね、流れね。厳しいな。厳しいなって。